ちょっと近づいた方がいいですか。あ、そうですね。ちょっと、はい、ちょっとそうだよ。椅子が。いや、ちっちゃいんだからさ。関係ないです。大丈夫です。大丈夫です。まあ、じゃあちょうどいいですね。やっぱ今週も僕たち3人の爆笑トークが炸裂。キキコが来た。スタート。こんにちは、 AAB アナウンサーの中島千穂です。今週のキックオフアキタはブラウブリッジ酒場ノンアルコールで乾杯の後編をお送りします。中村選手が考えたルールでトークが続きました。乾杯。乾杯。まあ、まだまだね、今週はね、新しいゲームの方を、はい、持ってきたので、はい、あ、持ってきてくれたんですか。はい、チームサイコさん7年目の中村亮太選手、ピッチではチームをまとめ、ピッチ外でも広告塔として大活躍。今回チームメイトの素顔を引き出すために考えたゲームとは。英語禁止ルールで行かせてもらいます。トークテーマはご覧の通り、間違って英語を発してしまうとわさび寿司の罰ゲームが待ってますよ。うわぁ、これ美味しく食いたかったな。ありがとう。テーマはルーレットで決めていきます。2番、これは驚いた。雪ですね。あ、そうね、秋田1年目来た時に、うん、もう運転が、車のタイヤが、アウト。あ、タイヤもか。むずい。早いって。いや、むずいっすよ。どんぐらい入ってるのかな、わさび。あ、わさび。あ、でも、あ、ツーンときますね。あ、ツーンぐらいなんだ。あ、じゃあ優しめ。結構、結構でも優しめです。でも、ほんと美味しいっす。おいわさびもらってもいいですかね。4番は最近嬉しかったこと。じゃあ、正月どうやって過ごした。カウント。アウト。よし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 。これは不利だ、めっちゃ俺絶対、はい、振るだけ入れないのも相変わらずそうですね。うん、まあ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 。え、これですか。うん、自分に返ってくるからね。でもまあちょっとちょっと突き出したの。 MC 不利だな、これ。いただきます。うん、うわ、もう、あ、もう来ました。うん、これだよ。え、なんか顔が男梅みたいな。お正月の過ごし、どう過ごしたか。あ、うん、にしますか。うん、自分はもう家でくつろいだ。いろいろ見ますね、なんかその時の正月番組、うん、紅白だったり、うん、なんかそういうのを見たりとかしてたんですけど。歌手誰が好き。和名でいくと、あの、うん、後ろの番号。あ、後ろの番号さん。いや、俺もその歌手の人めっちゃ好き。誰が聞くんですか。何も、あの、イヤホンしない。うわ、中村さん、アウトです。イヤホンね。この俺の誘導見た。むずいな、これ。カメラ当たっ、カメラか、カメラ。そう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 。いいね、ゆうき。素晴らしいね。先輩にあれだね、あの、容赦ないね。ねえ、りょうたくん、嬉しかったこと、りょうたくんありますよ、その嬉しかったこと。りょうたくん自身なんか今喋れない。まあでも、いぶきのなんか、その怪我がさ、まあ、ずっと続いて、ずっとあんまり治ってなかったっていうか、はい、まあ、その良くなってきてるっていうのはすごい嬉しいですね、うん、でも俺も怪我して、うん、はい、背骨折ってさ、はい、うん、背骨折って3ヶ月で復帰できたから、はい。最近恥ずかしかった話。昨シーズン吉田選手アウトです。シーズン。なんか失敗とかそういうあれですか、そういう。まあお酒を飲んで、なんかそのなんか夜夜な夜ななんかその通販とかでなんか知らんの買ったりとか一回ありました。なんか壁をなんか穴を塞ぐ塗るやつ。何これ。記憶なくすことは多分多いですね、自分。お前が持ってる寿司何が好き。あー、俺イクラ好きね。
いくら。静岡だったらさ、こうめっちゃ入れてくれるやつあるじゃん、いくらの。ない。よくテレビでやってるじゃん。え？中村選手、アウトです。うわ。嘘。いつ。あ、鈍い。毎回。毎回お前はその。いぶき、それどこのやつの？これラルフローレンです。始まってないですよね。吉田選手。圧倒的にアウトなのか。あ、水谷選手の誘導にまんまと引っかかる2人。水谷選手はこのまま逃げ切れるのでしょうか。好きなお題出していい？はい、もうルーレットかけなくていい。水谷選手、ルーレット。あー、マジであれだったわ今の。やるね。しっかり切って。ちょーいって。ちょーい。いや、もうちょい。いやいや、もうちょっとバケツ用意して。いきます。あ、もう怖い。じゃあ次のお題は、はい、お願いします。今回の出演者に物申すみたいなあるんだけど、練習後にみんな行くじゃないですか、うん、治療、うん、治療に、うん、その高川君と結構時間帯被る音多かったんですけど、うんうん、本当ずっと喋ってるんで、うるさいよね。はい、うん、まあ、もうちょっとなんか静かにしてくれたらいいなって。はい、1位いったら18ぐらい書いてくるんで。はい、あと、ほんと一人で喋ってるんで、ずっと。家でも一人で喋ってんの？いや、そんなことない、それやばいやつじゃん。画面に向かってなんか突っ込んだりしないの？いや、でも、あ、マジかとか言ってるかもしれないですね、そのテレビの、その水谷選手、テレビ、あ、もうダメです。テレビや。アウト。全部から、ね、2連敗。一度ハマった沼から抜けられない水谷選手。これに来る。小声になってもらったんですけど、難しくて、うん、それでは、最後に今年のシーズンの抱負をこちらの色紙に書いて発表してもらいます。はい、怪我をしないです。昨シーズン本当に怪我が多くて、まあ、サッカーできてる期間も少なかったので、今シーズンはとにかくいっぱいサッカーをしてチームに貢献できるように頑張ります。はい、ありがとうございます。はい、チームを助けられる存在になる。攻撃の選手にしては本当に数字的には物足りないシーズンだったので、苦しい時にチームを助けられる存在になりたいなと思って。で、目標は何得点何アシストですか？5得点5アシスト、まあ、以上ね、もっと取れるように、はい、頑張りたいです。はい、では僕は、はい、じゃあ怪我をしない、点を取る、チームを助ける。まあ本当にまたメンバーも変わって、新たに、まあ、キャンプからスタートしますけど、まあ、ケンさんのサッカーっていうのを、まあ、常に浸透させて、まあ、在籍今年で7年目になるんで、チームまとめられるように頑張っていけなと思っております。ゆうき何点取るの？たくま5得点5アシスト、自分は、うん、2桁得点。おお、10得点。はい、じゃあできなかったら、いや、あったら視聴者プレゼント。何プレゼント？うん、とゆうきのユニフォームね。じゃあ、はい、ユニフォームプレゼントします。できなかったね。はい、行ったね。はい、よっしゃ、決まりましたね。よっしゃ、よっしゃ。大丈夫ですか？面白い。俺も子供たちにも今年の目標を聞きました。にかほ市で先月、家族で楽しむファミリーフットサルフェスティバルが開かれました。大人と子供が混ざり合うこの大会には、ある重要なルールが。子供が2点、女性も2点。つまり子供と女性の得点が倍になるため、試合では子供にゴールを決めてもらおうとするチームが多く見られました。どんなところかもしれない。いっぱい点を決めて勝つ試合ができたので、初めて家族とサッカーができてとても楽しかったです。家族で仲良くプレーを楽しむ子どもたちに今年の目標を聞きました。みんなと仲良く試合ができる、
サッカー部になりたいです。もっと楽しい勝てるようにする人たちにしたいです。楽しくてサッカーの大会がいっぱいある一年したいです。中学校になるので、たくさんいろんなことにチャレンジする一年にしたいです。行動制限がなくなり再びサッカーの大会ができるようになった去年、辰年の今年もたくさんサッカーがしたいですね。ブラウブリッツ秋田は明治安田 J2 リーグの開幕に向けて現在高知でキャンプを行っています。今後番組でもキャンプ情報をお伝えします。それではキックオフ秋田、また来週。